でもあのいい球と悪い球がはっきりしていたそうで、はあ、まあ、こういう日は特に変化球を低めに意識して投げてほしいと。はい、おジジ佐藤の当たりが右中間を襲った。センターが下がっていく。入りました、ホームラン。右中間のスタンドへジジ佐藤のホームラン、今シーズンの第1号。先制点はライオンズに入りました。ホームランの1点。ジジ佐藤今ホームイン、1対0です。ライオンズ1点リード。去年もホールトンからホームランを1本打っているジジ佐藤です。強引ならずにね、右中間にうまく打ちましたよね。はい、あの方向でもよく飛んできます。そうですね、どこでも入りますからね。はい、バッティングを昨日修正したと言ってましたからね。緑でくださいって言ってましたね。